倉さんは福島第一原発事故をきっかけに福島に入られまして、被災地の医療に継続してたなっていうのを携わってこられました。その経験を通して現在の地域のそんなこと美味しそう。富士山の遠吠えただけでいっぱいで行くなりね。おじいちゃんに手連れてね。おじいちゃんおばあちゃん楽しませてね。いいね。きっと年取って体が痛くなるともっとああいうのがいるんだって。だけど俺らってさ5日休みとかって絶対引退してからじゃないとできんよねそう考えたらもう定年してからしかやっぱできんのかな俺ら休み取る正月とか行けるよ。正月かみんなをうちに集めてしまうからいかんけど、今年はちょっと出かけるから、あとよろしくって言えばどっかに集まるでしょ。もうそういうの嫌でしょやだ取ろうと思ったらママ取れるよ。本当にマジでゴールデンウィークとか前後でパパに合わせてね。パパがね難しいもんね。真剣にやろうとも考えたらやっぱりこれ買ってくるバス買ってくない気がするあればだけどね。キャッチ取りがいいじゃん。分かったたまにはこうキャンプ場も行くないね思うよね。動画で絶対こうか何やってんのみたいな後ろでなんか結構なね麺なのかこれで2個入れてみすごいことになるね。欲張りクソ男
県いやいやいやこれ取るからいいもういいすみません、こちらでほうとうを食べさせてもらえるって聞いたんですけど。すごい雪富士山初めてかもママ。こんなに雪かぶってる富士山見るの。嘘だよね。すごいじゃん。こういうのがいいよね。富士山って急に顔出すもん。でも絶対午前中だけなんだって。富士山顔出すの。日本一高い山なんだより。なんでさ、この画面で見るとちっちゃいんだろう。すごい綺麗。すごいな、お金持ってんだろうな、船持ってんだね。ねえ。たくん楽しいね、見て富士山だよ。雪が降ってんだ、ここら辺は。あ、ホテル富士山で行ったんだろうね。めっちゃ強い。もうすでにやってんのかな。すでにやってんのかな、このスイーツが。やっとるでしょ、どこも出てきてるよ。俺らみたいな汚いやつも入るのかな。これあれじゃない、せっかくグルメで来たとこじゃない。違うよ。ママ怒られたんかと思った。じゃあママも場所がね。でも多分いいもの高価なものだと思うよ。分からんじゃん。もういらんなって。いらん。板虫島なんとここの間が。
寒いからコーヒーも来てるし。ほら。富士山忘れちゃう。あ、ちゃんと丸いやつなんだ。一枚でそうですわけない。皮まで。Kaya cibici. Cibici.さ、ここバラだね。そう、本当はさ、山にバラ園みたいに作りたいんだけどさ、猫とかがさ、引きついたらかんや。縛り方がかっこいいね。横に焼くタイプとさ、上に焼くタイプってあるんだ。おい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 、縛り方がかっこいいじゃないですか。ちょっとどういうこと？こういうチームなの？これすごいよ。車だよ、これも。そういうこと？気持ちいい？まだできてない感じ。入りなのかな。本当に？本当に食べれる。もうこれ食べな。人が食う量じゃねえよ。人が食う量じゃねえ。じゃん。じゃじゃじゃん。
あ、いいな。あ、いいな。あれ言っちゃった。あーしょぼって、あーしょぼって言ってる。落ちの下、落ちの下。あーしょぼって言ったる。その一つがハーレー・ダビッドソンなどに代表されるモーターサイクル。若者のバイク離れが進んでいると言われる今も、首都圏のバイク関連のイベントが行われると自分仕様に改造したカスタム車が近隣の州から数多く集まります。あ、ここから入っていくの？そう、このサービスニューヨークブルックリンでカスタムバイク工房を営む慶之助さんに訪れました。新しい学校の透明が新透明。違う、これ有名なとこじゃない？あ、違うか。こういうとこ誰が合体したの？で、うなぎの串焼きなのかってかば焼き分かった。食べたね、なんか。あとさ、あれ買っててね、なんかケーキみたいな。ああ、そう、北海道物産からやつだ。はい、慶之助って言うんですけど、うちの外人さん、慶之助って言えないんですよ。言えないというか発音できないんで、もう慶を短くして。2007年に開業した慶のサイクルズ。オーダーメイドのバイク製作はもちろん、装飾やパーツの手作り、簡単な修理までバイクの大人どんなことでも受け付けていて、その全てを慶之助さん一人で行っています。現在7台のバイクを並行して作業中。何かやってるかな。スタンドっていうと、こういったハンドルバーを変えたりとか、高さを合わせる、自分の乗りやすいやつ。タンクだったらタンクも好きな形です。色変えたりとか、自分のかっこいいとか、乗りやすいとか、そういう